はい、おはにゃこでございます。まあ今日はね、さすがに、まあ他のゲームやろうかなと思ってね。まあエルデンリングはまだまだ続く。じゃあたまに挟みましょう。これ使わず、忘れないようにね。このイベントのために、今ね、フローラをね、試しに使ってるところです。まあ、サパークが空いてればね。まあ、ロームはできればね、タンクの方がね、なんちゃ無難なんだけど。オートローンの方が慣れてるかな。私にご命令を。最近やたらとファニーバンされるよね。剣と魔法の確かに強いからね。完璧なコンビネーションだ。闇から生まれ、闇に潜む私だけど、いつかはこの手で闇を葬りたい。ようこそ。私はライカの司祭、すべての邪悪を消し去る神よ。明らかにイメージしかつか、イメージ先行ですよって言ったね。一針縫ってあげようか。じゃあ誰か恐怖使うかいい。あ、明治使うんだったら。目を持ってるね。新月の光は暗闇を突き破る。そういえば、まあいろいろなくされまくってるから、他のアサシンがね。そういえば普通にいいと思うんだよね。はい、ルイーズさん、ほにゃこです。痛みを感じられるということ、この広い世界が、これ二人がちょっと見せてくれないから。愛と希望が一番偉大なる発明なのです。もっと強い相手が欲しいぜ。無難に、あ、バトルスキルどうしよっかなーって毎回悩むんだよね。Zlatan。あ、フローラはね、2位のタイミングで相手するには6ぐらいしかないからね。ゆるさん、いい感じね。バステト族のナナだにゃ。友達になってくれるにゃ。まあ、なかなかいいんじゃないでしょうか。あとは実力次第だね。
まあ、やっぱりセイバーには気をつけましょう。最初ね、ランタンを渡さなきゃいけないから手遅れるんだよね。ここをオアシスに変えよう。緑は希望の色。もう来た、もう来たの。早いね。私が教えてくれたわ。おはよう。種をまいたらここだっていつの日か。めちゃくちゃ空いてますけど。花畑になるわ。一つ一つの花が小さな種の夢が叶った姿なのよ。日なの。明日もきっといい日になるわね。ネット大丈夫でしょうか。お花をどうぞ。みんな集まってきてる。決めらんないね。この世界はまだ知らないことで溢れているわ。もう一度花を咲かせるときよ。つゆ、いつもそばにいてくれてありがとう。結構人が多かったはずだけど。明日に咲くすべての花へ。戦っているわけではないわ。さすがに一体さんは無理。自然は厳しいけれど、みんなのことを愛しているのよ。ブロディさんどこ行ってるの。そろそろ戻ってきて。一つの選択が奇跡を起こす可能性を秘めているわ。種をまいたらここだって美しい花畑になるわ。来た来た、まだ気づかなかった。
逃げて。さすがに無理でしょ。とりあえずドルニーさんと一緒に行動しましょうね。装備が成長してないかな。いないとね。一人で戦っているわけではないわ。まあ、まだまだ装備が必要です。サポートはね、結構ね、マップね、よく見ないといけないからね。厳しいけれど、みんなのことを愛しているのよ。はい、戦いましょう。未知の世界を探検するってとっても楽しいわね。ちゃんとレベル上げましょうね。一つ一つの花が小さな種の夢が叶った姿なのよ。ブロディさん、なぜ一人でそこまで突っ込んだの？でもいいことないから帰りましょう。
さんにはちょっと短距離前に出ないでもらって。自然は厳しいけれど、みんなのことを愛しているのよ。一つ一つの花が小さな種の夢が叶った姿なのよ。お強気よ。You have slain an enemy. 演奏直追。お花をどうぞ。ここをオアシスに変えよう。もう一度花を咲かせる時よ。ブロニーさんから目が離せん。ここだっていつの日か美しい花畑になるわ。相手がだいぶ警戒心薄かったね。未知の世界を探検するってとっても楽しいわね。運命は無数の選択肢から成り立っているって私の友達が教えてくれたわ。土に根を下ろし逃げられないか。逃げて。パリーさんのためにウルト打っちゃったから。この世界はまだ知らないことで溢れているわ。発射して相手が死んでると効果は出ないっていうのがね。私たちの力を必要としている場所に行こう。もう帰っちゃったかな。見つからんね。もう一度花を咲かせる時よ。今日は戦闘中にね使ってあげたいんだ。あなたの力を見せるのよ。一つ一つの選択が目的を可能性を秘めているわ。まとまって動きましょうね。明日もきっといい日になるわね。早めに勝てるか。なかなか息が合わないね。お花をどうぞ。種をまいたらここだっていつの日か美しい花畑になるわ。でも次の動画でうまくいきたいと思います。
ローダも油断しないようにね。明日に咲く全ての花へ。ファミフ意外とすんなりちゃったね。最初はちょっとブロディさんがちょっと無茶しないでって思いましたけど、上場このスキルね、ちょっと難しいんだけどね、使ってましたね。指がね、間に合わないんだよね。スキルは追加で覚えさせる、覚えさせると。で、これで、まあ、デイリーを終わったから、普通に好みのキャラでいきましょう。タイミングを見てね決めたいところなんだけどね。ミドルレーンで出ないとかな。逆にね、このギャップルを拡大するとね、逆に長くなったりするんよね。これを押した人じゃないとマッチしなくなるんでしょうね。あ、ゆっくり行くよ。そういえばポケモンユナイトの方全然やってないな。マジ？この BA 系のゲームなんですけどね。プレイヤー人口は LOL と比べてどうなんでしょうかね。ああ、もうバレエをやってる日本人で、しかも VTuber はなかなか少ないんじゃないでしょうかね。あ、自分がファーストバンド。愛されるより恐れられる方がいい。この綺麗な顔を保つのは大変ですよ。そういえば最近ライズドロップさん見かけないかな。私にご命令を。成績的に全然修正されずにちょうどいいバランスにね、ずっといますからね。
左上の人の突起が突起が関係ない。ようこそ友よ。とりあえず一体したいからって働いた。何にするか相手次第ではビアドルスにしたいんだけど。いい目を持ってるね。バステト族のナナだにゃ。友達になってくれるにゃ。ナナ相手だとねちょっとねウルトがね全部座れちゃうんでね。バーマンのいい？僕の魔法を見せてあげよう。はーい、私を待ってた？オクネアの栄光のためにパルトレンデ深淵を覗くとき深淵もまたこちらを覗いているのだ。つまりそういうこと。我が魔法は深淵で心の動くがままに。正義は必ず勝つ。なかなかバランスいいけど、ハヤブサさんがね、うまくファーミングできるかどうかかな。多分ね、序盤ね、ハリーと勝ち合うでしょうけど、多分ね、当たり負けると思うんですよね。はい、チョウスケさんですかね。はい、おはにゃこです。自分は、まあ、ワンワン使うことが多いかな。でも最近は浄化が一番多くなってるかな。ラッパーにギャルどっちかですね。ただワンワンだとちょっと苦手な敵がいるから、今回はリアちゃんでいきます。このままでいいかな。間違えた。殺しちゃダメ。ちょうど引っかかったね。止まれた。あの頭の形
ないようにしてね。私ばっかりいるのかって。やばい。私が作ったからよ。怖いね。なぜここにいるかって。私の発明品。急速に成長してるヒーロー。うん。はい。うわ、動いちゃったけどね。キクララさんがでも本当にダサいよ。と出すぎかな。むしゃしゃダメよ。さすがに持てます。ねえモーガン、プロに入りたいからお湯を用意して。やっぱりもう一つは別の研究室か。紹介しよう。こちらは友達。サンゴ。キルで投げ取って。いつも一緒に遊んでるんだ。キルなんて持ってないでしょ。うん、シェーム影あった方がいいと思うけどね。自分ちょっと苦手なんでね。危ないね。
はい、キグラウさんと離れるとあまりよろしくないかね。ちょっと気になるけど、サービス先取ったらね、痛い痛い痛い、ヒット。はい、実家に帰らせていただきます。ちょっとミニマップ見てたら当たったよ。そうそう、合流しましょうか。どうしましょう。ちょっと悩むね。一人で行動するのは危ないからね。どう攻める。なんか別のものに当たったような気がする。スナイパーが当たらんね。ねえモーガン、プロに入りたいからお湯を用意して。
まあまあ、この配信を見てくれる方は大抵おばれのことは知っているでしょう。知らなければ見ないイケイケですな。できればロードやってきたいんですが、そんな暇はないかな。いつもギリギリで帰るんですけど、なんでドーンブレイクに私ばっかりいるのかって、私が作ったからよ、うん、なんでドーンブレイク、ちょっとお金欲しいな。合わない。まだ装備は変えるよ。
やばい。当たっちゃった。スタン長いよね。まあ、2発分だからね。中段に適当に打てば、まあ、誰か当たるだろうっていう感じだろう。しないで。早いんやな。なぜスピン使った。あ、ちょっと、はい。サイクロさんだけ頑張ってI'm
押し返して反射を確保する。それぐらいしかできてない。はい、出して。に使おうとしたんですが、やばい。あわ、跡地に突っ込んでしまった。タイミングと運が悪かったね。あ、せっかくリードしてたのに押し返されてるです。ありがとにゃ。これやられたね。レベルアップ。チグラさん、もうちょっと命を大事にしてほしかった。ちゃんがね、天敵すぎてね。軽くはないけど、やっぱまあミスキがね。次次。はい、手札マスターさん、おはにゃこです。今日はもう我やっております。一人もう押してないよ。すいません、スタートしてないとね、ペナルティー、まあまあね、それだけでペナルティーかかるからね。マップファーストバンカー。私にご命令を。この綺麗な顔を保つのは、ね、まあ、上手い人が使えばっていう条件ですけど、本当にね、上手い人が使うとね、手がつけられなくなって、手がつけられなくなって、そのまま終わってしまうので。
剣と魔法の完璧なコンビネーションだ。最強忍者参上。この構成だったらミッチが若干余りやすいかな。どうかな。闇から生まれ闇に潜む私だけど、いつかはこの手で闇を葬りたい。正直カリナタ早部さんはね、バフが結構きついから環境についていけないと思うんですけどね。よほど差がつけばあれです、あれですけど。ようこそ友よ。すごい、そんなスキンあったの。そうそう、レオ行け。自分を過小評価してはいけないわ。うん、もうチームは決定って感じかな。心に光があれば暗闇なんて怖くないわ。力勝負ならダメなら絶対あるよ。打つのにちょうどいい人。はやぶさ一針三丁塗ってあげようか。やっぱりこれにしよう。エイトロさんに雷打たれた時用に浄化を入れときます。確かにフルコンボ食らったら生きてけんからね。オデットだったらオデットの方がファイターよりかな。経験値レーニア誰が行くんでしょうか。あ、メリッサはちょっと自分使ったことはないけどやっぱ強いかね。最低ね、新キャラっていうのはね、相手も対策の取りようがあるし、若干強めに調整されてたりするじゃないと売れないから。どうした反対側に。メイティ2人かい。帰りたいの。あまり高く飛ばないで、怖いんだから。メイティ行こう。あれ、ウサギさんはどこ。ここはどこ？迷っちゃった。師匠のこと大好き。1、2、3、4。大丈夫かな。人参いっぱいだ。まあ、霊のこともあるし、手を出さないでおきましょう。あれ、ウサギさんはどこ。Double kill.
か亀さんやってほしいんだけどね。あまり高く飛ばないで、怖いんだから。まだ無理です。師匠のこと大好き。さすがに。さっき集まってると。人間いっぱいだ。まあ、Sさんは、ちゃんと、自分のやること、やることを守ってます。カメさん取って、ハイブサさん、ハイブサさんの仕事よ。
すぎ。まだ様子見っぽいからもらっときましょうかね。怒る、ここはどこ、迷っちゃった。雷打たれるとか。ちょっと痛かった。勝負ついちゃうかな。
無茶したね。エスタさん逃げて。これ魔法魔法特化してるでしょうか。40% も食らってるんですけど、届かないかな。届かなかった。ビクトリー。最後ポカしましたね。やはりエスタさんは強い。それエピックね、4から出してきたり上がったり下がったりするからね。ジャングル取ってる人いるんでしょうかね。10時までの予定なんでね。暴れが一番盛況なところってどの国でしょうね。フィリピンとかあっちの方よね。シンガポールとかあの辺りが盛況のはず。今日からいろいろ始まりますからね。ああ、大変。
三流はね、どんなところでもコラボしてくるから、もうフットワーク軽すぎ、軽いですわ。はやぶさ参上。はやぶさパンスロードじゃないって。もう私にご命令を。ようこそ友よ。ちゃんと仲間のね、得意分野を見てね。闇に潜む私だけど、いつかはこの手で闇を葬りたい。この綺麗な顔を保つのは大変ですよ。あんたってニューさん使ってくれるんだったらっていう感じですが、こうなるとチーフまた明治使うことになるかな。最強忍者参上。一針縫ってあげようか。取れたね。この拳は全てを破壊する。それベルさんでもいいよ。痛みを感じられるということは、あ、ブルディさんでジャンプルね。生きている証だ。なるほど。あ、どっち？あ、ゴールド。あ、ブルディさんでも別にジャンプルいけなくはないですからね。リリアたちの番ね。学者の城を楽しもう。ああ、えんちアンジェラがいると、ちょっと厄介かな。一番偉大なる発明なのです。一緒に遊ぼうよ。深淵を覗くとき、深淵もまたこちらを覗いているのだ。最近セリナスカイが増えてるかな。セリナは結構難しいからね。この時を待っていたんだ、うん、これで相手チームがちょっと事故ってるんですけど、起動。我は己の欲に従う。相手チーム大丈夫でしょうかね。赤ちゃんくらいやるっていうことかな。これエリサでジャンクラ適正どんくらいあるんでしょうね。まあガンクはかけやすいですけど、まあ、どうなんでしょう。ちょっとミニオンに対して、あ、そっか、多少強いか。あ、でもアルファさんがってことは経験値レインどっちかやるって感じかな。メリッサは一応ミニオンに対してね、特攻ダメージありますからね。リディアさんは来た。あまり高く飛ばないで、怖いんだから。走って早く、ロジャーが来た。
ちょっとブラディさんがやばいか、やばいから付け足しに行ってあげて。師匠のこと大好き。面白い手にパラスしてもあまり見ないかな。されんだ早くない？あ、2点取られちゃってますからね。これは早い。ここはどこ？迷っちゃった。結構痛いね。あれ？ウサギさんはどこ？マジか。今そこに二人、誰もいたとは。めっちゃ予想外。走って、早く、ロジャーが来た。やばいね。あまり高く飛ばないで、怖いんだから。師匠のこと大好き。怒るよ。プロ安がないからこれはもらっておく。早くデスニー欲しいんですけど。帰りたいの。うん、怒るよ。グイグイ来る。だいぶレベル差、ああなるほどね。にもついてるのか。レベル差はいない。こっちつけていかんと。ここはどこ？迷っちゃった。いい判断だ。あ、バトル無理。ちょっとこの試合きつい。どうしましょうね、これ。師匠のこと大好き。様子見しながら待つ。あまり高く飛ばないで、怖いんだから。ジーヤって意外とこんなに強かったね。レベル差が上がってくれたら。走って。レベル差が。ようやく。6分でディスニーはちょっときついかな。だいぶ遅いよ。走って早く、ロジャーが来た。
まり高く飛ばないで、怖いんだから。取りたいね。うん。カメさんやってると思う。怒る？はい。帰りたいの。きつい。まだバロンさん売ると。まだ一回も使ってないよね。あれ、ウサギさんはどこ？Your team destroyed a turret down. The enemy has slain the turtle. One, two, three, four, five.のこと大好き。Our turret has been destroyed. あまり高く飛ばないで、怖いんだから。何言ってんね。Your team destroyed a turret. An ally has been slain.Our turret has been destroyed.欲しいところ取りをしようとしたのかな。早くロジャーが来た。もう無茶はできませんぜ。ダメだ。セリナさんがちょっと仕事してないですね。これ。師匠のこと大好き。使うの初めてなのかな。あれ、ウサギさんはどこ？Our turret is under attack.
じ。怒る。すごいいいとこ取り。よくのアウラドさんといよう。早くロダーが来た。あっというか、ミッドがやばい。さんはどこ？いやー、つらい。つらさんだね。近づけないから。帰りたいの。まさか移動パネル積んじゃってましたね。そこ突っ込む予定はなかったんですが、風に乗って一気に。3、4、5、人参いっぱいだ。
げて無理しないで。やばい、最後まで折れちゃった。アドルさん、お前もな。あまり高く飛ばないで、怖いんだから。怒るよ。師匠のこと大好き。Your team destroyed a turret. アルドさんはなんでそんなそこにいるのかな。痛いところだけど、ちょっときついかね。どこ？迷っちゃった。
サギさんはどこ？よかった。耐えとるやん。ギリギリ。はい、ノーネームさん、おはにゃこです。MOJ さんもおはにゃこです。グッドモーニング。なんとか勝ってた。ギリギリにも程がある。なんか2人もできてなかったからちょっときつかったねこれ。ベルもね、最後まで座ってるのが一つ、僕らしかないからね。メイチ開けちゃおうか。よく使うからね。次に使うのは単価かな。サポもまあまあ使うけど。昔はね、本当に強かったんですけどね。まあ今回ちょっと強化が入ったから、また台頭してきたんでしょうか。そろそろメイジ以外ちょっと使いたいな。闇から生まれ、
闇に潜む私だけど、いつかはこの手で闇を葬りたい。私にご命令を。あったんでね、ワンワン使うときはね、ちょっとサポートされたよりなんで。次の目標は誰？ちょっと怖いんですけどね。この綺麗な顔を保つのは大変ですよ。もっと強い相手が欲しいぜ。最初の頃からずっといるけど、チギラルさんね、ほんと使いやすくて最上かな。で、タンクです。ようこそ友よ。アナさんはちょっと調整入ったんですって。まあ、悪いキャラではないけど、なかなかね、ちょっと連携を取らないと。闇っていう感じでしょうか、ね。光の審判から逃れられないわ。楽しいのが一番重要だよ。エタケさんは普通の自分を過小評価してはいけないわ。エタケさんはね、ジャングラーもできるし、ローマもできるし、器用なんよね。合法の肝、合末より勝す。伝承を見て天命を知る。全部ぶっ壊してやる。フランコさんは、まあ、ちゃんとお家エイムができれば、偏差打ちができればめちゃくちゃ強い。服はね、オートターゲットだとね、まあ当たらんからね。まあそれで当たるようだったらめちゃくちゃ強すぎるんですけど。新月の光は暗闇を突き破る。槍が折れたら作り直せばいい。俺は絶対に諦めない。ちひろさんの声が聞こえるけど違うんだな。先生相手もだいぶバランスいいね。ジャングラー？いつの間に？いつの間に変えたの？戦いの炎は永遠に消えない。で、フランコさんが自分と同じ方に来てくれなかったら、まあ、どうしようってなります。あと序盤のね、対面ハンター同士ではフローランが最弱じゃないでしょうかね。私の手裏剣の威力を見てみる。まさか成功すると思わなかった。
私に追いつけるもんならやってみな。どうですか？リベンジのバトルスキル使ってね。リンの女装姿見たいわ。やっ、私と勝負。100年早いよ。噂なんて信じない、うん、私は自分が見たものだけを信じる。すごいところか。釣り上手だね。もうちょっと背が高ければいいのにな。ミス。噂なんて信じない。私は自分が見たものだけを信じる。お金を欲しかったね。今のかっこいいだろ。よし、もうちょっと背が高ければいいのにな。いいね。シングうまくいくでしょうか。隙がなかったらしいです。私の手裏剣の威力を見てみる。私に追いつけるもんならやってみな。直接叩く。ドルとかだったらね、こうやって自分の連から消えたら報告して、そっちに行ってるかもっていうやり取りも出てくるんですけどね。ナイス。あ、線強いな。おいさんは見てる、戻ってもいいよ。私に追いつけるもんならやってみな。
見たいわ。あ、取れた。あと7ポイント足りない。どうだ今の、かっこいいだろ、うん、もうちょっと背が高ければいいのにな。なぜそんなところまで行ってるの。私の手裏剣の威力を見てみる。ね、うまくいかんね、釣りは。釣りは難しい。噂なんて信じない。私は自分が見たものだけを信じる。さっきロイさん見とで。私でしょ。100年早いよ。私に追いつけるもんならやってみな。今回のフランコさん上手だから助かる。私に追いつけるもんならやってみな。自分の手間がないかもしれない。私の手裏剣の威力を見てみる。私と勝負。使わなくてもいいかなと思ったら使った方がよかった。すぐだったら使ってたんだけどね。やばい、ロードごと全部取られた。噂なんて信じない。私は自分が見たものだけを信じる。ダメよ、諦めちゃダメか。
私の手裏剣の威力を見てみる。この間に真ん中過ぎたから、私に追いつけるもんならやってみな。いけるでしょうかね。やばい、ちょっと壁に挟まれて後ろ行けなかった。弱点をね、全部ね、封路しないといけないから。仲間が誰か倒れたら、もうちょっと警戒してほしい。睡眠を退治してると、絶対来るからね。どうだ？今の、かっこいいだろ？ダメだ。追いつかない。私の手裏剣の威力を見てみる。私に追いつけるもんならやってみな。マジか、吸われた。もうやめる。エウドラさんがいなかったらね、全部剥げたんだけどね。そしたのが大きかったかな。私の手裏剣の威力を見てみる。私に追いつけるもんならやってみな。噂なんて信じない。私は自分が見たことだけを信じる。
まあまあまあ。リンの女装姿見たいわ。確かに一人で突っ込むわけない。されたのか聞いた。まあ、できればタンクにタンクでウルトを解放して。の方ですか。私と勝負？100年早いよ。ロード来ちゃう。私の手裏剣の威力を見てみる。これ以上死ぬわけにいかないから、もうちょっと今引いて。このタイミングずれたね。まさかのパワーが、パワーが強い。どうだ今のかっこいいだろ。多分ボトムレーンが間に合わんと思うから。
ちの間に。とどめ刺された。ファイブルキルマニアックサベージ。はい、保護ポイント。ちょっと無理でした。序盤はね、調子良かったんだけどね、フランクさん。うん、頑張った。というわけで、今日はここまで。うん、7回目のサビージ。サビージっていうのは、まあ、一人で、ここにやるっていうことですね。はい。では、ここまで見てくれた方、ありがとうございます。ね、ルイズさん、メクちゃん、そう、はい、ソウスケさん、ミルターマスターさん、で、ノーネームさん、MOJ さん、おつにゃーん、また明日ね。あちゃ、あちゃ何しようかねー。